One, two, three, four.
もう皆様ねご存知で、だと思いますけれども、本日はベースジャンゴのバースデーイベントでございます。
3曲続けて聴いていただきました。はい、3曲目はね、大変もう京都らしい、京都ならではのね、とてもはんなりとしたね、雰囲気でお届けいたしました。京都五条五条ですね。ね、はい、めっちゃ笑顔ですね。はい、ということで、メニューには京都のいい曲ですね。メニューにね、あのバラしますとね、メニューには京都の恋って書いてたんですけどね、なんかあれと思って、京都の募集が始まりまして、ね、何あ、そうそうね、もう皆さんあのバンドの方もだいぶちょっと暑さでね、やられてるみたいで、そうそう、あの半分熱中症で、気をつけてください皆さん、でも熱中症ね、はい、水分取りながらね頑張っていただきたいと思いますけれども、はい、はい、ということでね、今週のギターフィーチャーしてお届けいたしまして、それではここからまたね、ありがとうございます。温かい拍手いただきまして、ね、じゃあ3曲目がねお送りするわけなんですけど、はい、2曲目は、ライシス・ブラザーズのアンチェインド・メロディー、はいね、ゴーストという映画をねご存知の方もだんだんね減ってきているかもしれないです。伝わらなくなることが、ゴーストに若い子はほぼ知らない、そうそう、一番ここ多分若いのはアミノかもしれんけど、お客さんで一番若い多分ね、杉岡さんのところのお坊ちゃま、はい、ね、一番上の上野さん、あ、上野さん、すいません、ごめんなさい、そうでした、すみません、そう見えなくて、すみません、ねえ、10代ですか、はい、ということでね、永遠のね、10代、はい、ゴーストってね、知ってる、あのラブロマンスというかね、ロマンスの映画なんですけど、でもね、タイトルだけ聞くとね、なんかあのお化けの映画みたいな、ゴーストね、うん、するんですけど、恋人がね、亡くなっちゃうんですよね、私交通事故でね、はい、うん、こんなですね、そうそう、あの暴漢に襲われて、うん、刺されたかなんか、交通事故じゃなかった、めっちゃ嘘つきました、殺された、開始早々にね、そうや、ね。それでまあそのなんていうのかな、浮かばれなくて、うん、違うわ、あのね、天国にこう行けなくてね、天国から彼女を守るっていう ね、うん、こういうの映画館で見ましたよ、もう、うわ、私も泣きました、泣いた割に覚えてないけどでも古すぎて、そこはね、そこはあのもう一番有名なシーンがあってね、ロクロクロね、あそこでかかるんですよね、そうなんです、この曲が、あれが見たくてね、まあ、それを思い出しただけでちょっと目が、目頭が熱くなってます、そうですか、それでは皆さんね、はい、そのシーンを思い浮かべながら聴いていただきたいと思います。ルースの歌声でお送りします。あ、それが2曲目でございます。はい、それではちょっといろいろ段取りが、それで、あの今日はメニュー遠いんで見えないです、はい、それでの、はい、あ、大丈夫です、はいね、まず1曲目はやはり今日ね、主役のジャンゴの歌声から聴いていただきたいと思います。スティービー・ワンダーで心の愛。Thank you.
Bye.
番忙しいんですね。入れ替わりが。そうね。はい。しばらくチェンジ言われると首感ですね。ねえ、そんなわけないじゃないですかね。はい、ということでね、ネイビーブルー、聞いていただきました。これも、ジャンボさん好きやったね。大好き。ジャンボだった。いろんなことを今日判明しますね。ジャンボさん、この曲好きやったんや。ちょうどこの教会に入るとき、はい、会社員してたときなんで、まあ21人ぐらいですよね。はい、まあプロデューサーからカセットテープを6本もらったんです。はい、ああね、カセットテープの時代でしたね。そのカセットテープを、まあこの曲を全部覚えろと、うん、そうだ、1ヶ月以内に。そうそうそうね。もうたまらん大量の曲が、まあ、だからカセットテープが60分テープとして、まあ短い、オールテープ短いですからね、うん、まあ20曲入ってるするじゃないですか。はい、まあ、6本あったら120曲くらいでしょ、でそれをまあ覚えろということで、ちょっと僕その頃電気屋だったんで、あ、電気屋さん、はい、で、ウォークマンがちょうど出だしてた、めっちゃ一緒の世代やわ、はい、ここを伸ばしてウォークマンをしてないようにこういう形でこうヘッドホンをこっそり何で髪の毛に隠して、はい、でまあ仕事してたんです。それをまあ見つかって、クビじゃーって言われて、いや、これ、集中するために聞いてるんで、これによって作業効率が上がることがあっても、下がることは絶対にないって言って、胸を張って、訴えたんですよ、はい、クビになりました。やっぱり上がったんですよ、はい、めでたく組になるんですよ。あ、そうです、はい、もうその頃はやっぱりまだね、もう昔保守的な時代でね、そんな仕事しながら音楽を聴くような人間はもうクズですからね。そんなことない、当時はね。へえ、でまあでもそういう何ですか、オフィスではね、うん、ちょっと BGM 優先で鳴らしてる時もあったんで、うん、僕は逆に作業がこうすごくはかどって、いい仕事にもいいと思ってたね。まあボストンの意見が合わなかったっ、社会は厳しいですね、はい、その時に今入ってた曲を、ね、もうどんどんそれいい思い出なめっちゃいい思い出だそれはもうね、踏みてドリルでガーッやりながらなかなか聞けない、ね、お話を今日聞かせていただきまして、はい、どんどん行きましょうか、はい、それでは1回目のステージで後半戦でございます。後半の4曲お送りしたいと思います。はい、2曲目がですね、キーボードをキースの歌声で、今日はちょっともうその前で歌ってもらっていい、はい、朝まで踊ろうをお届けいたします。3曲目は、じゃあジャンゴの歌声でツイスト&シャウト、はい、ビートルズのナンバーね、お送りした、あ、今日ビートルズのね T シャツ着ていただいてね、めっちゃかっこいいですね、はい、ビートルズナンバーもたくさんお届けしたいと思いますのでね、楽しみに待っていてください。それではまず1曲目はね、GS、はい、ジュリーのねこのナンバー、はい、お届けしたいので、皆さんジャンプジャンプでお付き合いください。 She's side bound、
続きしていく感じの青春質問のお別れです。次は再び2月の数字9時10分頃に始まる予定ですので、しばらくお待ちください。それでは2月の数字でエルショーのお相手は、2ステージ目15分間だけ、私一人で、ステージさせていただきますので、このあと、全員メンバー揃いまして、呼び込みまして、通常通りのイベントステージを行いますので、2、3曲ほど弾き語りで、お送りいたします。よかったらお聴きください。僕がですね、ギターを始めたのはですね、小学校、中学校1年ですかね、その頃は家にギターがあったので、なんとか、まあ、兄貴があのギターがうまかったので、なんとか、まあ、それ弾けるようにこう隠れてこそこそ練習してたんですけど、禁じられた遊びぐらいしか弾けなくて、で、その時に昔の、雑誌、アイドル雑誌で明星っていう雑誌がありまして、でその明星っていう雑誌の中に、ギターが弾ける、あなたも1週間でギターが弾けるよっていう、小冊子みたいなのがあったんですよね。でそれ見たら、ギター弦が6本あるんですよ、ね、下の3本だけ弾けばいいっていうのを、書いてましてね、あっさり弾けるんちゃうかなと思って、弾いた曲がね、最初に弾けるようになった曲があります、その曲をね、まず1曲お送りしたいなと思います。よく見えてくださいね、下の3本しか弾いてないので。卒業
もう今となっては3本では表現できようがないので、では、あと2曲、卒業写真の次はですね、僕は19歳から21歳まで北海道の帯広の牧場で働いてたことがありまして、2年間ほど、その時にね、北海道っていうものをすごく衝撃を受けまして、レンタルビデオ屋さんに行くのに20キロ喫茶店でコーヒーを飲むのに25キロ、自動館でレコードを聴きまくる30キロ先にありました、隣の向かいには、皆様ご存知かどうか分からないですけど大野国っていう相撲取りがいまして、大野国のお父さんとお母さんが住んでいました、ですんでね、相撲の時はそこの家で、15、16人ぐらいの人がね、近所の人たちが集まって、相撲を観戦して大野国大野国と応援していましたが、その頃ね、牛を、放牧して乳搾りをして、空いた時間でスキーとギターの練習をしておりました。やっぱりね、北海道にいると広大な大地の歌がね、歌いたくなるというか、なんかふるさとが恋しくなるというか、そんなね、大体お分かりだと思いますが、北海道在住の、シンガーソングライター松山千春さんの曲をね、
曲お送りして、パームスウィングスメンバーでお送りしたいと思います。では、最後に曲聴いてください。大空と大地の茜、ね、
たいと思います。いつもね、あの去年覚えてるんですよ、ジャンゴさんの誕生日の時にね、はい、私真ん中で映ってたんですよ。いや申し訳なかったので、今日はねもう真ん中ね、ちゃんとセンターに来ていただきたいと思います。それではね、はい、はい、ではあ全部持っていく、はい、まあ、はい、いきますよ、はい、じゃんご。7月31日が誕生日なんですけど、本当に誕生日祝いっていうの慣れてないんですよ。学生の頃からね、本当に夏休みの時誕生日が終わっちゃうんで、いい思い出が嬉しいですね。人の誕生日は祝いに行くんですけど、自分がもう終わってるからね。いつの間にか、あのナッシングにされてしまう。私もあの冬休み、冬休みだ。そうちょうど冬休みに入った最初の週ぐらいに、はい、あのなんでもうみんなあの友達はでもね、ちょっと一つだけちょっと反論させてもらうか。反論、どうぞ。冬休みでしょ、もう今仲良くなってるじゃないですか。僕1学期で、ね、またこれから仲良くなるっていう時に、うわ夏休みだなってみんな、うわ、夏休み言うてるんで、誕生日のことなんかね、すっかり忘れてるんですけど、冬休みの方は結構、あいつ誕生日だし、パーティーしようかっていう風にな感じになってるんですよね。そうか、そうなんですか。あんまりお祝いした、はい、まあ、クリスマスの次の日なんでね。あ、私ね、もう下手すりゃもうね、お年玉もみんな一緒でね、一緒にされるケースね。ケーキはもうクリスマスの残りとか、ニコイチでないですね。やっぱり全然一緒です。なんか損した気分。そう、他の人は1回ずつお年玉もちゃんとこう、ね、お祝いがなんか全部まとめて1個にされるから、あ、1つそれで3回分もらえたらいいんですけどね。1回は1回ですから。まあそうですね、やっぱり人それぞれ悩みってありますね。そういうことでございます。もう悩んでるの僕だけかなと思ったら ちゃいますね。冬には冬の悩みがございます。あ、そうですか。はい、いや、わかりました。一人じゃないんだなっていう気になりましたね。本当にありがとうございます。はい、このステージ、すごく、まだね、どんどんお送りして、はい、結構新曲もあったりなんです。スペシャルナンバーありますね。はい、普段やってないから。ちょっと緊張感が走りますね。はい、まあ、今ね、やったクリスタルキングの大都会もそうですけれども、これ久しぶり、まあ、イベントの時しか登場しないと言われているパームの。だからやっぱりね、バックのメンバーさんもね、本当に大変だと思います。1年に1回しかやらないという、ね、ナンバーですのでね、ありがとうございます。では、はい、じゃあ続けて2曲ね、2曲、はい、お届けしたいと思います。1曲目なんですけど、まこちゃんの歌声でお届けしますけども、久しぶりなんですよ。はい、これそうですね、まこちゃんが歌うのは、はい、昔はちょっとキャロルキングのね、スローなバージョンで歌ってたんですけども、今回はオリジナルのシュレルズの、はいはい、感じで。懐かしいなー、これね、若い頃覚えたから、これの方が結構体に染みついてるんですよ。はい、ぜひね、はい、お願いいたします。それではお届けしていただきます、Will You Love Me Tomorrow。Bye.
知れ渡る不思議な感さ夕空に
します。みんなの歌をお届けしてお別れとなります。受験花火させていただいたので、10時20分に始めますので、それまでしばらくお待ちください。それでは3回達成して演奏のお相手を。アンスリーシャー。
I'm not afraid to die.
のショーの演奏のお相手はアーブンスプリングスでした。最初ジャンゴさんですね。はい、はい、スローダウン。